第140回武井照子天チャンネル見ていただいている方どうもありがとうございます。さあ今日はですね、休みです。非常に天気がいいです。今日はですね、この自転車に乗ってどっか行ったことないとこをちょっと行ってみようかということでございますね。まあどこ行くかって決めてないからね。ほんでまあ何回かこう降りたことない駅に降りて、散策するような配信してますが、この自転車ってもうちょっと遠くに行って、ね、自転車の醍醐味のこう、電車やったらこう駅とかあるけど、その思ったところでパッとこう自転車で行くっていうの。よし、その自転車にくっつける作業してます。こんな風にねやるんですよ。手作りですよ。大変ですよ。結束バンドでガシッと決めまして、まあ今日はね非常にいい天気でございます。さあどこ行こうかしらね。皆さんもこう自転車でねちょっと遠出してこう目的のない、サイクリング、なかなかいいもんと違うかなと思いますが、さあ今日はどんなことが起こるでしょうか。楽しみです。ちょっと今、国道を通ってるんやけど、ちょっと裏道をね、回ってみたいと思います。これは令和版サザエさんのエンディングやな。これちょっと左行ってみようか。なんか、おお、よし、えらいとこ来たもんだ、これ道ないやんか。およそ107メートル先、専修大学入り口。これはどっかの中学校かな、クラブ活動か。ああサッカーしてんな。このよくね、見かけるこういう、ところにこう鉄塔が立ってて、すんごい電線が、まあこれね電力が流れてるんやと思うけど、この鉄塔っていうのはもうまだこれね上からこう電線をつなげるっていうのは、これ全部地下に潜らすというわけにはいかないやろね。ああこれ何万ボルトこんなバー落ちてきたらどうすんねんとかで思ったりしますけどね。ちょっとこう上り坂、なんか生田緑地、ほうほうほう、なんかいっぱいなんか川崎宇宙と緑の博物館とか書いて、よしこれをちょっと行ってみましょう。お、バッティングセンターあるやん。ちょっと自転車から降りて、ここなんかバッティングセンターとかビリヤード、卓球、釣り堀まであるね。終わった。
おお、いきなり雨出てきた。これね、こっからね、追い込んですよ。1からやから、2か。え？あ、1ここや。こっからこう行かないかな。行くや。おお、2番行ったよ。これね。よし、3番で、ここへ、4番。大体これぐらいだ。はいはい。ラスト、ラスト1回。よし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 。ここやな。ここを飛び越えて。よっしゃ。でこれを一気に飛び越えて博多や。岡山、広島、小倉、博多。この広島を越えんと行くで。よーし、行った博多。で車庫に落ちてしまう。ここに行ったらゴール。二度げや。楽しかったね。アイスクリーム買いました。うん、あ、全然知らん街やけど、こんなとこあんねんな。なんか他、釣り堀とかビリヤードとか卓球とかもありましたね。なんか、うん、昭和の良き時代のレジャー施設というか、なんかそういうのが、うん、あっていいね。うん、よし、アイスクリームも食べたし、行きましょうか。よいしょ。ちょっと寒なってきたな。おお、あれはなんじゃ。これは、お、岡本太郎美術館。日本民家園、川崎市伝統工芸。これは何やろ。あ、染め物。ほう、伝統工芸なんか。で、昔の民家とかがあるんかな。ほう、これは何染めっていうんですか。藍染めですね。あ、藍染め。はい。ほう。はい。あ、これで染めるわけ。はい。ほう。あ、これが型だ。これをこう布に当てて染めていくわけやな。へえ、独特な匂いがします。これはやっぱり川崎というか、ここらは伝統工芸なんです。あ、はい、止まりました。おお、独特な匂いですね。はい、行きます。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。いろいろ日本民家園案内図、いろいろ大竹住宅とか清宮住宅とかいろいろ。これ昔からの家なんやろね。わらぶき屋根で、昔の家ってこういう家やったよな。おお、これがまあちゃんと残してるわけやね、芝。
すごいよ。これが何本も。メタセコイア、アケボノスイの杉か。1945年に西国が発見され、化石植物として有名な。ほう。何本もこう立ってるもんね。これは何やろ。あ、ちょっとこっち書いてます。ローム斜面崩壊実験事故異例と書いてます。ローム斜面崩壊実験事故について昭和46年11月11日に科学技術庁国立防災科学センターでローム第一の防災対策の基礎的資料作成を目的とした実験を行った時に、同日実験中に不測の斜面崩壊が起こり15名が犠牲となる痛ましい事故が発生しましたと。ほー、なるほど。雨の量でこの土地がどんだけの崩れるか、斜面があって、その崩壊の実験を、した時に15名の方が犠牲となられたとこって。ほう、まあ、自然災害に、まあ、俺も今ね天気予報 の、 あの予報士の資格を取るために勉強してるんで、すごい興味あります。ああそこでこうでこう亡くなりられたんやね。うん、なるほど。うわぁ、うわぁ、いいね、なんかこのね、お互い向き合ってのこの席が、これ汽車やね。俺ら田舎はこういう汽車未だにありますよ。あーね、こういうね網棚で、ね、このね、扇風機いいね。ここは岡本太郎店でございます。これは、ジュレイパート1なのかな。1970年製作ブロンズ、1970年に開催された日本万博博覧会の万博の太陽の塔の地下に展示された作品。世界各地から集められた仮面や、心臓ともに展示されて、祈りといった人間の根源的な感情を具現化した神の像として作られたと。なるほど。はい、ということでね、今日はね自転車でね、知らない町を通ってみたら意外といろんなものがあって、最後には岡本太郎店、ここね、俺も一度は来てみたいなとは思ってたんですよ。すごく岡本太郎してますよね。でまだもうすぐ大阪万博やから、またなんか太陽の塔みたいなあの斬新なデザインっていうのは岡本太郎を超える人はおるんかなとは思いますけど、なんかあいみょんが、ここによく来るみたいですよ。ここであのマリーゴーランド、あの曲が生まれたみたいですけどね。やっぱ芸術感がね、ねこれ、何やこれ、何がバカってやろ。